そう、俺は注文して運ぶだけなんよ。で、見てください。こんな感じで、もう一回全部更地にしたんよね。一回更地にしたんよ。で、また並べ直します。ちなみにですね、今現在借金がですね、どえらいことになってるんですけど。借金がどえらいことになってるんですけど、払いません。払いません、これは。払わないです。滞納します。家賃の方もですね、すっごいことになってるんですけど、払いません。絶対に払いません。俺は払いたくない。そう、しかもなんかよく分からへんけどさ、そうやねんな、あっちのバイト？品出しの方のバイトただやねんな。 なんであいつら無賃労働なんやろ。これいまいちこのバイトこいつらが動くシステムが分からへんけど、多分まず俺が商品をきれいに並べて、それ通りに多分並びよるから、まず俺がこうやって並べた方がいいんじゃないかなって個人的に思ってる。分からんけど、とりあえず並べるわ。一回この場を整えて、で、場を整えることによって、その後、あとは追加していくだけでいいみたいな状況を作り出そうかなといった。マジトホホ。マジトホホ。借金確実に返せないんですけど、どうしましょう。何度も見ても OK。でも今回だけはガチでやばい。今までは何とか借金返してたけど、今回だって何日滞納してるこれ。やばいね。おい、1、2、3、4、5、6、6日間滞納してんねん。もしかも俺な、ローン2種類組んでんねん。2000ドルのローンと5000ドルのローンを同時に組んだから、俺両方払っていかないといけないけど、これ無理これ。負債合計7687ドル。 残りの支払い35回。遅延損害金200ドル。日本円で1億円ぐらい借金してる。多分。桃鉄やん。額が桃鉄なんやけど。やば。特製霊カードくれ、誰か。オープンします。社会経験ないからな。本当は今年、社会経験が始まるつもりやってんけどな。なぜかなくなったからな、その機会が。会社を大きくするために借金はな、よくあるやつが。お、待って、ちょっと待って。はいや、はいや、はいや、はいや。お、雇えるやん、4人も。あれ？ 4 人雇ってるやな、これ。あれ？ 4 人雇ってんねんけど、2人しか出勤してないんやけど。あれ、2人しか出勤してないよ。あれ？あと2人は？死んだ目をしてる。 してねえよな、お前らな。ほら、笑ってるやん。ほら。ニコってしてる。ほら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 。あいつら笑ってるから、ちゃんと。安心して。全く買ったもんじゃ、金払ってないし。いや、金は払わなくていいですよって言ってたから、こいつらが。いやー、鈴木さんの店で働けるだけで光栄ですって言ってたから、普通に俺も一緒にな、話してもんな。よく話してもんな。な。ってほら。ほら、笑ってるやん。見ろよ、笑ってるやんけ。やっぱ一番最初バイト始めた時ってさ、こんな金もらっていいんですか？みたいになるくない？ 俺一番最初バイト始めた時にもらった額が、確か8万円かな？ 8 万か9万で、
それまでお小遣い確か5000円ぐらいやったけど、月一発8万入ってきて、えみたいな、えこんなもらっていいんですかってなったわ。そんなもんなんじゃないの。あやばい、あやばい、ま、見て右上、なんか俺見たことない赤い文字になってる。ああ見たことない赤い文字出てる。何これ、え初めてないけど、これちょっと待って、何もできんや。あやばこれこれやばい、これやばいですわ。ちょっとごめんなさい、値段跳ね上げよう。これ買えないやつが出てきてもいいから、ちょっとぐらいちょっと値段上げてこう。これあかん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 、やばいやばいやばい、死ぬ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 、やばいやばい、まずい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 、ちょっと値段上げます。これはもうやばいっすわ、稼がないとまずい、これはまずい。もう倉庫の物資もカラカラやからさ、もうこいつらも動きおらへんもんな。あ動いた動いた動いた、君もヒーローになれる、君も店長になれる。マジ猫の手も借りたい、いや猫の手よりお金を借りたい。猫の手なんて借りなくていいから、お金を借りたい。猫じゃなくてお金借りる、借り貸してくれるとこない。猫の手なんて別にいらんねん今。猫の手は足りてねん、なんならもう暇してるし、猫の手はこいつらすら暇してるから、金が借りたい。もっとなんかがっぽり1回100ドルとか稼げねんか、どっかで。お前入れんじゃねえよそこに、てめえこら、今からポテト入れようとしてたのに、ポテトが足りひんからポテト入れようとしたのに、勝手に入れんなよそこにピザ。おいもうこっちもピザで、こっちもピザやんけお前。ちょっと話置いて、クソ置けねえ、懐かしいなぁ。トイモリ毎回ログインするときに毎回ゴキブリ湧いてたわ。毎回久しぶりすぎて。オッケー。よしよしよし。俺もここでレジ打ちをすることにした。うん。これなんか逆じゃね？これあれか。なんか俺ちょっと待って、俺だけこう。俺だけもしかして。こう向きでいかなあかんってこと？俺だけ異端児ってこと？じゃあこれ、俺だけ異端ってことか。なるほどな、俺こう向きでやらなあかんじゃんこれマジかよ、左右逆用があるんや。そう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 、いいぞ並べてくれ。あー有能有能、お前らマジ有能、ガチ有能、ガチ言うのお前ら、お前らめっちゃ言うの。来るかな、なんかバグってるお前ら、やばい、なんかバグってるあいつらなんかバグってんねんけど、ずっと潜在見てる、交互にお前らが出てくるのはちょっと店閉めづらいねんけど、ちょっと何してんのこいつらこいつら何してんのイチャイチャすんなや店の中で、おい早く帰えや、早く帰って出ていけ や、 いやお前らから金取りたかったのに、これエンター押したらもう今日の営業終了しちゃうよ。クソ終了するしかないかこれ運命の台やってる、あのよくある本、あの図書館とかでさ、あの同じ本を取ろうとして、あ触れ合っちゃったみたいな、何回もやってるんちゃうこいつら、あそっちもあっつってずっとハウ出てってくれこいつら、そうですねつってめっちゃ見てくるやんお前、俺のこと好きかよ、やっばこの配置超気まずいめっちゃ見てくるめっちゃ見てくる俺のこと、ほら商品スキャンしてる間も 目合うもんこいつと、この配置めっちゃ気まずい。
あ、これも買わな。な、これなんなんこのバグ増えてる機能から機能から増えてんねんけど、これなんなんこれな。このさ、シャンプーとかの前でくねくねすんの、これ何これ。借金をどれぐらい返したかな。1,2,3,4,5,6,7,7、1週間に増えてるわ。あれ、ちょっと待って、不正義号、あ、待って、負債合計俺減ってる、これ増えてる、減ってるか。あら、この前7000万やった。8000増えて、減って、減って、減ってる。でもこんだけまだ俺滞納してる。あ、やばい、 またやってんちゃう、これ。あ、やってる、これ、これやってる、これ。入った、入った。なんかこれなんや、これマジで。まだなんか入ってんな、ゾーンみたいな。これあれか、この上の商品取ろうとしたらなんかバグんのか。これどう。あ、やばい、もうここなんかハマる。なんかついてくれ。あれ、まさか、あれまさか、お前ら。いや、こいつはついてくんねんけど。バグっていいから、バグっていいから、お前らそこでバグっといて。なんか 店のな、レジの前でちょっとな、バグられた印象悪いから、店の。ほら、消えた、視界から消えた。大勢が来るとバグんのかな。あ、あ、撮ってるよ。あ、バグってないよ、あいつ。あいつバグってないよ。いいよ。下のこの緑のシャンプー取る分にはバグらへんのかな、やっぱ。あいつは大丈夫か。ああ、ハマってる。ああ、ハマっちゃってるよ。あれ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 。あれ。これです。大丈夫か、お前。大丈夫、洗剤だけだったら大丈夫や。あー、ハマった。ハマった。決定的瞬間を捉えた。なんや、オッケー。お前なんか5人になってんねんけど、日に日に増えてってんねんけど。この前昨日4人やって、その前3人やって。あ、やばい、お前大丈夫か、お前。あー、よかった。やっぱ正面から行くと大丈夫なんか。やっぱ変な噂立つって。でも確実にこっから見えてんもん、ほらほら。外から見えてんねんもん。あれマジで、なんな、何が起きてんや、こいつらに。怖すぎん。あ、頑張れ、出てこいお前ら。あー、よかったよかったよかった、こいつはセグ。でもこっちから行ったらハマるわけじゃないんだ、これ。そういうわけじゃないんだ。なんなんやこれマジで、じゃないかな。やばい、金がない、これさ。え、これほんま金ないけど、どうしたらいいのこれ。え、マジで金ないで。マイナス3ドルやで今俺、収益。金なくて、何も買えずに、バグって、商品盗まれる。え、もしかして、俺のスーパーももう、破産？だってさ、ほら、1,2,3,4,5,6,7、わかる？あのこれ多分 3D 図、今これ何日間か放置しすぎたら自動で引き落としされんねん。本来であれば325ドルを毎日返済しなあかんねんけど、でこっちは120ドル毎日返済しなあかんねんけど、利子がつきまくって422ドル、こっちは156ドルを
もうここまで行ったら勝手に次の日に引き落としされんねん。だから合計500ドル近く、600ドル近くは自動で絶対引き落とされんねん毎日。もうこの状況だったら、こっちもそう、こっちもそう、こっちもプラス600ドルだから800ドルぐらいもう毎日毎日自動で引き落とされるから、え、無理、ちょっと無理え、このゲームで破産してるやつっておる？なぜなら借金が返せないから、支払いがまだ1週間以上がローンが残っている。この支払いを残り25回しないといけない、この支払いを残り25回しないといけないんだ。俺は、私が見てたちはみんな江戸よりも進んでいます俺は追い詰められてます。誰よりも追い詰められてると思います。俺の経営はこれ、おい、あいつをどうにかしろ。え、待って、ちょっと待って、ちょっと待って、待って、え、ここも、何これ、やばい、おい、なんかちょっと待って、呪いが侵食してってる、ここもや、やばい、ついに別の場所でも目撃されてしまった。この辺とかも、もうこっからじわじわ侵食されてってるやん、この謎の呪いが。お前大丈夫かも、それ、あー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 あああああ、そんなバカな、あ、まさかお前も、お前もハマるわけじゃないだろうな。あーあああなんかこいつらさ、入った瞬間あれやでな、まっすぐそこまで行くよな、まっすぐここまでいてハマっていきよる、なんやこれ、まだスーパーに慣れてないです、まだスーパーにほど遠いはは、早いなマジでお前、これ後々修正されんのかな、これ、あ、これなってる人いんのかな、この爆笑、このバグに遭遇してる人いんのかが気になるわ、なんなんこのバグ、怖いよお前その動き、怖いよお前その動き、あーあーあーあはまってるこいつここからだなんで？なんで？おい！はまってやがる。植えてる。なるほどな、これはもう終わりやな、俺のスーパーシミュレーターは終わりですね、これはやめ時ですね、もうね、はい、で今ちょうどめっちゃ腹痛いんで、今これちょっとやめ時ですわ、やめます、はい、まあもしいつか僕がこのスーパーに帰ってきた時、こっから立て直す実力があれば立て直していきたいなと思うんですけどね。はい。あ、ありがとうございます。ラスト1個。このこいつの会計をして終わろうか。まさか、俺のスーパーシミュレーターがバグで終わってしまうとはね。